はい、皆さん、こんにちは。こんにちは。まず、来月の予定を少しお話しします。来月は、10月8日に、2時から4時ぐらいなんですけども、罪人の友主イエスキリスト教会の奉仕が私行ってきますので、今ですね、ちょっと、キッズのリーダーである顔ママですね、と相談してですね、どっちにしようか迷ってるんです。それは何かって言ったら、青年ユースの人たちが行くか、それとも新学生が行くか、新学生というか実習生が行くか、ちょっとですね、迷ってるんです。実習生なかなかね、行く機会ないと思うんですよ。で、そういうね、教会もあるっていうのもね、いい経験だなと、何回か行ってる子もいると思うし、初めて行くかもしれないんですけども、ちょっと迷ってるので、後でみんなでちょっと話し合ってみて、どっちか決めてもらいたいなと思ってます。10月8日、2週間後です。それから10月22日の第4日曜日、ここですね、旧制区の青年たちと一緒にまた合同礼拝、ここで行います。はい、それは4時からです。ね、いつものようにスポーツをして、そしてそれから礼拝をするというような感じに予定しています。ね、その時には体育館に行ける準備をしてください。よろしくお願いいたします。またですね、早い段階で、一応リーダーには伝えてあるんですけども、クリスマスがもうあと2ヶ月ちょっとなんですね。そういう意味でですね、みんなクリスマスをどうしたいか、ね、やっぱりみんなこのメンバーでやりたいよね、クリスマス会ね。そしてできればやはりお友達もねちょっと加わってもらえたらいいなと思うんです。やっぱりなかなか教会に来る機会もないですし、そして聖書の話を聞く機会もない中でですね、ぜひ、そういうクリスマスのこともちょっと考えてほしいなと思ってます。で、いつやるか、ね、何時にやるか、ね、そういうのもちょっと、で、何やりたいか、そんなのもですね、考えていただけたらなと思います。なるべく、ね、豪華プレゼントってそれはできないけども、なるべく、ね、お菓子とか、そういったものは教会で出せるようにしたいと思いますし、ね、いろいろと考えてほしいなと思います。ただ、プレゼント交換はちょっとやりたくないなと自分の中にはあるんです。毎年ちょっとやってるんだけども、プレゼント交換じゃなくて、ちょっとなんか新しいアイデア欲しいなと思ってますので、ぜひ検討してください。はい。で、今日ですね、メッセージいたします。今日のメッセージは、新しい自分を発見しましょうというお話です。ね、ずっとこの独自性というお話をしています。難しいお話ですね。簡単に言うと、自分って何っていうことなんです。意外とこれが難しいんですね。自分って何っていうのが一番難しくて、でも探さないといけないんですよ。自分探しをしなきゃいけないんです。で、その時にまずね、大事なことが次のここなんですね。この独自性、自分って何っていうのは、神様が私たち一人一人を作られたということなんです。ここを知ることがすごく大事です。これを知らないとね、神様が作ってくださったっていうのが分からないと、探しに旅に出ても答えが見つからない旅なんですよ。でも神様が一人一人違うように作られたんだ、みんな違くていいんだっていうのが分かるんです、ね、例えば、ね、歌でですね、世界に一つのたった一つの花ってあるけども、なんでそうなのっていうのは教えてくれないんですよ。いや、違くていいんだよ、それはそうなんですよ。違くていいんだけど、なんでそうなのって教えてくれないんです。でも聖書は間違いなく、神様があなたを違うように作ったんだ、これがこの分かってくること。そして神様はただ違うだけじゃなくて、神様が作った目的がある。違くていいよだけじゃなくて、違いが生きる生き方があるってことなんです。分かった？違いが分かる。そしてそれが違いが分かって、その自分が例えばね、お料理が上手な人はお料理を生かすこと、ね、計算が得意な人は計算を生かすこと、お掃除が好きな人はお掃除が得意な人はお掃除が生かされること、ね、空
体が頑丈な人は体が頑丈なことを生かされるように、いろんな目的があるんだと。神様そのように作っておられる。その目的を理解して生きることなんだということですね。さあ次です。で、神様は男と女とに創造された、ね、このこともですね大事なことです。今の時代はいや別に体は男だけど心は女で、女性に作られたけど心は男って、そのように神様は想像してないんです。神様は男として創造したので、男としての生き方があるということを知るということですね。ですから与えられた、神様が作られた性で生きること、そして次、示された結婚、ね、神様は結婚を導こうとしています。ですから自分の好きな結婚というよりも、神様本当にそうなんでしょうかと示されていく結婚はすごく大事なことです。それから与えられた家族、神様は家族を与えてくださいます。そのようにしてですね、家族と共に生きること、例えばお父さんとしてお母さんとして生きるというふうになりますね。やがてそういう結婚すればそういうこともあります。また自分のお父さんお母さんというのも与えられているんです。そういう家族の中で生きることができます。それから性別的役割を知ることということですね。これちょっと早足なのでパッと次いきます。で次にですね、聖書という鏡を通して自分を知るようになりましょう。神様は聖書を通して自分について教えてくれます。また礼拝を通して自分の生き方を導いてくださいます。また御言葉を実践して分かることがあるようにしてくれます。ですから御言葉をただ聞いてるだけじゃなくて、それを実践していくと自分が分かってくるんだというふうに聖書は言っています。ですからただ聞いて終わりにしないようにしましょうというふうに聖書は言っていますね。次、例えばタラントの例えがそうですね。このタラントの例えは、神様は才能を与えてますよ。それを用いる、実践しないと分かんないんです。実践していくときにそのタラントがよく出るか出ないかが分かってきます。できない、で難しいかもしれないとですね、大体日本の9割方そういう人が多いんですね。授業中でこの問題分かる人、アメリカだったらね、はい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 って手を挙げてね、刺されるじゃない。って考え始めるんですよ。アメリカっていう国はそういう人が多いらしいんですよ。日本ではね、はいって手を挙げるときにね、90% 以上自信がある人が手を挙げるんです。でもね、これ両方大事です。自信があって手を挙げるのも大事だけども、自信がなくてもある程度できるかな、やってみて、ちょっとできなかった。それもいいんですよ。そうやってね、タレントをね、いろいろと実践してみてください。大事なことは、優れているか優れてないか、勉強できるかできないか、運動ができるかできないか、成績がいいか悪いかじゃなくて、いい学校行くか行かないかじゃなくて、あなたがその持っているものを学校でも、また社会でも、社会人になってもちゃんと使っているかどうか、それを見てほしいんです、それを大事にしてほしいんです。4つ目ですね、私たち人格、人の自分の性格っていうのもいろいろあるんだと、例えばその予言奉仕、教える、進める、指導を分け与える、自然といろんな思いが私たちの中にあって、どういうのが私が心進むのか、そんなものも探して見ていただきたいと思います。その一人一人もう困った人いたら助けたいっていうそういう思いの人もいたら、いや僕はちょっと苦手だな、困ってる人に対して助けるってちょっと僕は無理だな、お話しするのが大好きな人もいれば、お話聞くのも好きな人もいます。いろんな形が人がいるんですね。そういうふうにですね、それをダメだと思っちゃう、いや今度は話さなくちゃいけない、なんか話さなくちゃいけないとですね、そんなふうに無理する必要はありません。それぞれの人格がある、それぞれの性格がある、それでいいんですよ。それをしっかり見分けていきましょう。それを自分らしく生きるようにしていきましょう。4つ目、4つ目じゃなくて次ですね、他人の欠点ばかり見てしまう、ジャイアンが出てきますけども、のび太はですね欠点だらけですね。
のび太のことをですね、またね、お前はってですね、こう求めるわけじゃないですか。のび太が三振すると、お前なんで三振するの、のび太できるわけないじゃないですか。ね、そういうのを求めるたりとか、また、お前のせいでこの試合負けたってですね、のび太にまた責めるでしょ。ね。そしてですね、おのれーっつってですね、怒ってですね、のび太の才能のないことをね、違う方に用いればいいのに、野球に入れなきゃいいのにね、入れるんですよ。ね。そんなような形でですね、欠点ばかりは私たち見てるんです。そしてですね、自分を見つめないことが多いんですね。そういうのはあんまり良くないんです。でも、大なり小なりやってるんです、私たち。だから、他人ばかり見るよりも自分を見た方がいいですよ。そして、先週のお話は、一人一人導きが違います。ですからみんなこれから進路ね、高校、誰々さんが何々高校行った、私もその高校行きたい、誰々が何々高校行った、大学行った、私もその学校行きたいというふうなものじゃないんです。導きが全部違うんですね。それを理解するためには、よくですね、やはり神様に聞いてみてください。私はどこの道に行ったらいいんでしょうか、これでいいんでしょうか。もちろん止まるわけにいきませんね。いや、進路決まってないので高校受験できませんとかね、進路決まらないから大学行けませんって止まることはできないんです。だから進みながらも、何か神様どこに導かれるんでしょうか、そんなことをですね、こう導かれていけるようにしてほしいんですね。そうするとね、だんだん分かってきます。神様は導くお方なので、ですから求める人に必ず導きを与えてくださると信じています。その中心はイエス様に従っていくということです。ね、自分が辛い時、他の人も同じになるのかな、他の人が順調の時にあの人のようになりたいなと思っても、そうならないんですよ。だから大事なことはイエス様に従っていくことなんですよということで、回してください、回してですね。イエス様に導きに従っていきましょう。これが先週までのお話です。で、今日は新しい自分を発見するというお話ですね。この新しい自分というのは実は隠れているんですよ、私たちの中に。私たちの中に隠れていて、自分がなかなか発見できてない。本当は神様は私たちの中に入れてくださっているのに、くださっているのに、宝のように隠れている、そういうことがあるんです。さあ、そこを見ていきましょう。今日の聖書箇所はコロサイ人への手紙の3章の7節から10節です。コロサイ人の手紙の3章の7節から10節をお読みしたいと思います。ね、画面で出てるけども、できれば最低でもスマホでできれば聖書を持ってきてですね、読んでいただきたいなと思いますね。おすすめするのは聖書を開くことです。聖書をなるべく持ってきてほしいなと思いますけども、いいですか。じゃあ3章7節から、10節まで一緒に読んでいきたいと思います。3、はい。あなた方も以前はそのようなものの中に生き、そのような歩みをしてきました。しかし今はこれらすべてを、すなわち怒り、憤り、悪意、罵り、あなた方の口から出る恥ずべき言葉を捨てなさい。互いに偽りを言ってはいけません。あなた方は古い人をその行いとともに脱ぎ捨て、新しい人を着たのです。新しい人はそれを作られた方のこの形に従って新しくされ続け、真の知識に至ります。はい、今日はですね、古い人っていう言葉が出てますね、9節に。そして新しい人という言葉が10節に出てきます。で、この古い人については8節にこのように書いてありますね。しかし今はこれらのすべてを、すなわち憤り、
怒り、憤り、悪意、罵り、恥ずべき言葉、そして偽りというふうに言っています。このようなものは捨てましょう、脱ぎ捨てましょうと言ってるんですね。これはやっぱりね、良くないですよね。で、新しい人を着ましょう。そこにはですね、神の作られた方の形と言ってますね。これ、作られた方の形っていうのは神様が作った方ですね。その神様に似るようになっていきましょうね。だけど一人一人似るって言っても、神様に似るって言ったら全部みんな同じになっちゃうように思うけど、そうじゃないんです。神様はそれぞれ違うように、でも神様に似るようになっていくんです。これを理解しましょうね。神様の性質に近づくんだけど、それぞれ違うね。これを新しくされ続ける、新しくなっていくんですよというふうに覚えておいてください。ということは、私たちはやっぱりこういうものが残ってるんですね。怒ったりね、また憤り、すごくこうなんかね、うわーって感じるもの、それから悪意、ちょっとね、いたずらしたりね、なんかちょっと意地悪してあげようとかね、そういうのがね、あったりするんです。罵り、バーカと言っていたりとかですね、そういう言葉が罵りですね。真似しちゃダメですよ。みんな牧師が言ったからだからいいんだって、ね、そうじゃないです。これは分かりやすく言ってあげてるんですけどね、皆さんね、言ったからいいんだってじゃなくてですね、分かりやすく言ってます。恥ずかしい言葉、これはどちらかというといやらしい言葉ですね。これはね、ちょっとね、間違った人の話なんですけどね、先週お話ししましたよね。そのショート先生がいろんなね、まちまち村々にいてね、いたらその人にね、村岡さん、西村さん、岡村さんといろんな人ね、村の人がいてですね、この教会はムラムラしていますねっていうふうにおっしゃってたんです。これ本当はちょっとこういやらしい言葉なんですよ。でも間違って使っちゃったんですね。こういうような言葉は避けなさい。そして嘘の言葉、偽りの言葉を避けなさいと言っています。偽りの言葉にはね、2つあってですね、1つは自分を守るための嘘の言葉、それから自分を良くしたいための嘘の言葉があるんですね。このことはやめましょうね。そんなことをやっぱり私たち、そうするとですね、何が起こるかって言ったら、この本当は神様がよく作ってくださったのに、その輝きが消えちゃうんですね。だってそうでしょ、自分は本当は神様素晴らしいものに作ってくれたのに嘘をついたり、よく見せたりね、悪く見れないようにしちゃったりとか、そういうふうになるわけですよ。これが問題なんだと言ってます。新しい自分を発見していきましょう。そのためにはこのことを目指していくんです。それはイエス様のように輝くね。私たちイエス様のように輝くっていうのはね、なんか考えられないように思うかもしれないですけれども、簡単に言うと正直に生きることです。この正直に生きるのが一番難しいんですよ。正直に生きるね。周りに関係なく自分らしく正直に生きるね。周りに何を言われても自分はこの世に生きようと決める、そういうのがイエス様のように輝いていくのところに近づいてきますね。ぜひそのようにしていただけたらなと思います。さあ、ここでですね、シェアをしたいのも、シェアのね、発表します。1つ目は、言葉や態度で失敗したことがありますかね。私はしょっちゅうですね。そういうところをですね、言わなきゃよかったなということをですね、やっぱり言ってしまうことがありますね。そういう意味でですね、やっぱりそういう時にまたそれを脱ぎ捨ててお祈りして、神様新しい人になれるようにっていうふうにします。自分にとって新しい人を着るとはどんなことでしょう。脱ぎ捨てて着る。
イエス様の似姿になれるようにするって何かなって、そんなことをちょっと考えていただきたいなと思います。ね、僕がね、小さい小学生の頃、教会も行ってました、毎週のように。そして教会でいろんなことを教わったんだけど、ほとんど覚えてないです、今もね。教会に行ってるんだけど、何を教わったかなってあんまり覚えてない。覚えてる人います？大体そうですね。聖書の物語は大体覚えてるんですよね。だけどね、あんまりね、その教会で何を教わったかってね、記憶にないんです。ただ一つだけ守ってたことがあるんです。それは何かって言ったらね、喧嘩しないね。喧嘩しないようにしようって。でもなかなか難しいね。これもね、やっぱりね、また喧嘩しちゃったなっていう時もあるんですね。でもなるべく喧嘩しないようにするっていうのをですね、一つのこのね、教会に行っているクリスチャンとして大事にしていましたね。で、これもね、新しい人を着るっていうのは近いんだろうなと思うんですね。で、そういう中でですね、やっぱりこう、なんでしょう、楽しく遊びたいじゃない。喧嘩しないで遊びたいじゃない、友達とは。ね。で、毎日ね、大体野球やってたんですよ。毎日のように野球やってるんです。もう夏休みになると朝から晩まで野球って感じなんです。ね、懲りないね、よくね、毎日のようにやってても全然、ね、やりたいんですよ、野球を。それぐらい好きです。で、夏休みになると、ホームラン何本打ったかって自分で数えてるんですね。で、そういうような感じでですね、毎日のようにやってました。でもね、野球やるとね、必ずね、揉め事になるの。アウトだ、セーフだって、いつも揉め事になるんですよ。ね、大体、際どい時ね、際どい時にですね、でね、セーフだって言ってですね、本当はアウトなんですけども、ね、例えばバッターが打ちました、ボールがね、拾いました、ね、そして一塁、ファーストに投げて、ファーストの方が先に取ったらアウト、ランナーが先にベースを踏んだらセーフなんです。これが野球のルールですね、一つの。でね、そこでね、際どいんですよ。取ったのが早いのか、ベースを踏んだのが早いのかって。でね、必ずですね、セーフってね、訴える子がいるんですよ。でね、それでもね、アウトだーってね、こうね、みんなが言うとね、泣いて帰っちゃうの。セーフだったのにとか言いながら、泣いてながらね、帰っちゃうんですよ。もうね、そうするとね、人が足りなくなって遊べなくなるんですね。ね、もう少年田島実君はですね、困るんですよ。で、どうするかって言ったらですね、また同じ日、次の日野球やるじゃないですか。野球に来るんですよ。ね、昨日あんだけ泣いて帰ってったのに、また次の日野球やろうって言うんですよ。で、野球やるでしょ。またね、際どくなるんですよ。ああ、来た来た、やばい、これ絶対泣くっていうのね。そういう時にですね、少年田島実君はですね、喧嘩にならない方法か、神様から与えられるんですね。それはですね、本人がセーフと言う前に、アウトーって大きな声で言うんですよ。オーバーアクションでアウトーって言う。そうするとね、本人パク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 言いながら言えなくなっちゃうんですよ。で、そのまま下がっていくんですね。で、そのまま仲良くゲームしていくんです。ね。で、そうすると周りの子も楽しくやっぱりゲームできるんですね。そういうふうにしてですね、少年田島実君はですね、神様から知恵を与えられてね、平和に楽しく野球をやることができたんですね。で、そうするとね、不思議なんですよ。毎日私の家の前にみんな集まって野球やろうっていうふうになるんですよ。ね。で、そういうのが続いていくと、その次に何が起こるかって言ったら、あ、ごめん、これからちょっと教会行かなくちゃいけなくて、ね、私の家で土曜日礼拝があるから、ちょっとここで、ね、帰るから。それ何ねってなるんです。それ何、うん、聖書のお話を聞いて賛美歌を歌うんだよ。って。来る、お菓子もらえるよ。うん、行くって感じなんです。
ね、そしてそのようにして隣の、ね、大親友がイエス様を信じた、ね、そしてその妹もイエス様を信じた。でその弟もイエス様を信じたの。でその隣の次男坊もイエス様を信じたの。その隣の家の男の子と女の子の兄弟もイエス様を信じたの。斜め向かいの女の子姉妹と男の子がイエス様を信じて、私の同級生の女の子と弟もイエス様を信じたの、ね、今来てないけども、でもその時に10人以上イエス様を信じるようになったの。何があれですか？ただ喧嘩しない、たった一つ、それだけですね。皆さんにとって新しい人を着るって皆さんにできることがあるんですね。別にね、田島先生がね、喧嘩しないことって言ってたから、じゃあ私も真似しようって、別にね今喧嘩する人いないと思うんですよ、そんなに。でも何かあると思うんですよね。人の話を聞いてあげる人、自分から積極的に声をかけてあげる人、ね、誰か困ったら助けてあげる。またはですね、またなんだろうな、いじめてる人がいたらそっとね、そばにいてあげる。いじめてる人がいじめられてる人です。いじめられてる人がいたらそっとそばにいてあげてください。私はいじめられてる時にね、誰も私のそばには来ません。一人寂しかったです。だからもし誰かがいてくれたらどんなに心強いか。いじめてる人がいたらやめなよというふうに言うこと、勇気も必要ですね。でも勇気がなくてもいじめられてる人のそばにいることもできますよね。いろんなことができるんですよね。ぜひですね、新しい人を着るって自分にとって何かな、そんなのいろいろと考えてみていただけたらなというふうに思います。お祈りいたします。天の父なる神様、神様、私たちは古い人を捨てなければなりません。神様はいつも新しくしようとしています。神様は私たちをもっと神様の輝きで満たそうと、イエス様の栄光を表そうとしております。それがどのような方法なのか分かりません。私たちのどのようなものが用いられるか分かりません。でも古いものを捨てて新しい人を着る、そのように神様、私たちを変えてください。そして新しい自分を発見できるようにしてください。どのようになるか分からなくても神様はそれをしてくださるという約束があります。イエス様によって変えられるんだということを約束していますから、信じてこれから家においても学校においても友達との間の中にあっても、またどこにいてもイエス様のような輝きを放つことができるように導いてください。ここにいる一人一人はそれができる存在として神様は導いておられます。自分には無理だと思わず、神様がそれを約束してくださっていると信じて一歩踏み出せるようにしてください。お願いいたします。これからも神様が私たちを作られたその意味をもっと深く知る、そしてそのことを通して自分の人生に喜びを持ち感謝して歩むことができ、またこれからももっとそれが用いられることを期待して歩んでいけるようにさせてください。イエス様のお名前によって